新型コロナの影響で全国各地の航空祭等は実施することができなくなっています。その中、航空学生たちもファンシードリル展示を実施できていません。今回動画を作成いたしましたので、どうかファンシードリルをご覧ください。ただいまから第75期航空学生によるファンシードリルの展示を行います。ファンシードリルとは、自衛官の基本動作に応用動作を取り入れた集団演技です。パイロットに要求される精神要素の鍛錬を目的としています。それでは航空学生伝統のファンシードリルをお楽しみください。まずはじめにブラサバナ隊の入場です。
防府北基地司令へ礼を行います。基地司令重大にご登壇願います。礼礼。司令ご登壇願います。それでは演技を開始します。ドリル隊は中央へと進み、解散と集合を繰り返します。各列の動きにご注目ください。
した。ここからはパーカッションのリズムとドリル隊の息の合った演技にご注目ください。次に祝砲を捧げます。皆様、これより大変大きな音がいたしますのでご注意ください。
それでは防府北基地司令へ栄誉礼を行います。基地司令辞令台へご登壇願います。栄誉礼。基地司令ご降壇願います。以上をもちまして第75期航空学生によるファンシードリルの展示を終了します。ドリル隊、ブラスバンド隊、会場。一回終わったけど意気込みを意気込みをいいねいいね、みんないいいいああいいよいいよいいよ。どうでしょう。意気込みを、しっかり航空学生として誇らしい姿を見せるように頑張ります。